ライモンまたまた抜かれたぞ。試合は完全に大見原ペース。得点差はわずか1点。果たしてライモンこのリードを守りきれるのか。うなる正義の鉄拳。どうしたんだ。みんなのプレーにキレがなくなった。リズムとは全ての拍子で作られる完璧な世界。一つでも拍子が狂えばリズム全体が崩壊する。だったら俺がゴールを守ってみせる。ここでディフェンダーの義母が前線に駆け上がってきた。来い。これは大見原の必殺技。イーグルバッター。遠藤君。マジンザハンド。ここは遠藤ががっしり受け止めた。ナイスシュート、ナイスシュート。遠藤君もナイスセーブだ。だが大見原の攻撃は止まらない。8ビートでこじゃえ。もらったぜ。これはすごい。まさにシュートの嵐だ大見原。遠藤君。しかし遠藤もこれを残らず止めた。ゴールは絶対に終わらせないぞ。遠藤、俺も負けてられねえぜ。いつだぜ。よし来た。おっとこれは一ノ瀬がうまくかわした。ライモンの反撃か。行け一ノ瀬。赤身で4ビートだ。ここは大見原がうまくカット。惜しい。くそ、なんで取れねえんだよ。こっちも見つけたぞ。大見原のリズムを狂わす休止符をな。フォーメーションチェンジだ。一ノ瀬をフォワードに上げて、一ノ瀬とリカとメガネの3トップで行く。3トップ。待ってたね。いつかこんな日が来るんちゃうかなって思ってたんや。ついにライモン最強ホワイトコーヒーの決戦や。3トップですよ、3トップ。僕は外さないでいただけますか。そうか、攻撃重視で流れを変えるんだな。結構結構。3人でも4人でもガンガン乗ってけ。今度こそ取ってやるぜ。立ち向かいのスローイングで試合再開だ。バンダレン投稿。任せろ。よし来たな。倉庫一ノ瀬だ。吹雪壁山小暮。ライモンボールがつながりだしたぞ。日野先輩、完全に流れが変わったわ。すげえぜキド。やっぱりお前は天才ゲームメーカーだ。面白いことするじゃない。こっちのリズムを変えて試合全体のリズムを組み替えるなんて。今度こそ津波出るな。スルーしろ。4ビートで赤峰。津波に渡せ。イエいただけ。アガリエに。こっちだ津波。よしいざ津波。やられたよ。津波、ナイスパスだったぞお前。なんだよこの感じ。
サーフィンとはまた違う一体感。よし、いざ津波。いいか。出たー！津波のスーパー横飛びキャッチ。トクチいざ津波。これでまたリズムが変わったね。これは面白くなってきた。両者全く譲らない互角の攻防だ。しかし残り時間あとわずか。このままライモン1対0で逃げ切るか。一ノ瀬抜け出した。ここで追加点が入ればダメ押し。勝利は確実だ。いけ一ノ瀬。行かせねえぜ。おっ津波粘って一ノ瀬からボールを奪った。くそ、これじゃパスができねえ。だったら打つしかねえだろ。津波ブースター。なんと津波ディフェンスエリアからのシュートだ。マジンザ間に合わない。遠藤弾かれた。だがゴールならず。ここで試合終了です。1対0、ライモン辛くも逃げ切りました。やりましたね、木野先輩。遠藤くん。遠藤さん。遠藤くん、今のってキューンですよね、遠藤さん。ダンキューンドキャン。今のは絶対正義の鉄拳ですよ。遠藤、そうなのか。遠藤キャプテン。とうとうやったんだな。なのかな。なのかな。確かにギューンって感じだったけど、俺無我夢中でどうやって出したか全然覚えてないんだ。全然。全然。すげえな遠藤。あれサーファーが波に飲まれそうな時ボードから吹っ飛ばされねえようにする時の動きだぜ。こうやって腰入れてよ。そうか、あの時俺こうやって腰を入れて。あ、違うだろう。こうだよ、こう。こうか。違うよ、こうだって。じゃあこうか。違う、こうだって。分かった、こうだ。どこが違うのか僕には全然わかりませんけどね。やっぱまぐれか。ま、そう簡単にできる動きじゃねえからな。津波、俺にサーフィン教えてくれないか。俺その動きマスターしたいんだ。マスターして必殺技を完成させたいんだ。やめとけやめとけ。マスターって素人がやって簡単にできる動きじゃねえんだぜ。俺覚えたいんだ。どうしても覚えて完成させたいんだ。そりゃ気持ちはわかるけどよ。気持ちだけじゃできねえこともあんだからさ。でも津波、お前にはできたよな。俺に？津波だってサッカーやったことほとんどないのにあんなすごいシュート打てたじゃないか。どうしても点を入れたいっていう気持ちがあったからだろ。津波、頼む。津波。わかったよ。叶わねえな。教えてやるよ。でもいいか、海ってのは半端じゃねえんだ。手は一切抜かねえからな。ありがとう津波。よーし、そうと決まれば早速特訓だ。じゃあ俺たちも練習するか。いやー、ナイスゲームだった。ナイスゲームの後はナイスなバーベキューで乗ってくぞ。イエーイ。
あれ、監督さんは？そういえばまたいなくなってますね。気にしなくていいって、あの監督すぐいなくなるんだから。ああ、そうなの。でもすぐ戻ってくるよね。ねえねえ。さあおい、そんなに食べて大丈夫かよ。大丈夫大丈夫。腹が減っては特訓はできないってね。いや、その吹雪さんにも苦手なタイプってあるんですね。いいか。いや、木戸君。こんなに美味しいのに食べないでいなくなるなんてもったいないですね、監督。乗れない。なるほど。そこに2ビートが加われば8ビートになる。面白い考え方だ。でしょ。でもそこに16ビートが加われば右の守りが甘くなる。ビンゴ。簡単なことなのさ。この世はみんなリズムの調和でできている。寄せては返す波の音も、渡りを歌う鳥の声も、そしてあのただうるさいだけのように聞こえる声だって。確かにお前の言う通りだ。それじゃあ始めるぜ。まずはパドリングからな。パドリング？ああ、それか。立ち向かい。行かなくていいのか？はい。だから浜辺の遠藤たちのところだよ。いつも一緒に特訓してるだろ。あ、はい。でもキーパーの特訓はいいんです。俺もともとミッドフィルダーだし。俺さっきの試合やって思ったんです。いつかは遠藤さんみたいなキーパーになりたいけど、ライモンの正ゴールキーパーはやっぱり遠藤さんなんです。だから今はミッドフィルダーとしてチームを支えます。そうか。よし、じゃあ付き合え。俺と組んで練習しようや。ありがとうございます。くそ、なんでひっくり返んだよ。なんでって言ったろ。パドルは泳ぎのクロールと違うんだ。胸をグッと上げてボードがグラグラしねえよう漕ぐんだよ。よーし、今度こそ。でも決して背中見せないで仲間とゴール目指し前へ当たってくだけろ。全力で力合わせシュート。一人だったならきっと僕は逃げ出したかも。でも見えない勇気くれた仲間たちの本気、それは不可能を可能に感謝しよう。出会え。じゃあ波に乗ってみるからな。よく見てろよ。すっげえ。俺も。やっぱいきなりは無理か。なんだそのへっぴり腰は。もっと腰に力を入れろ。大丈夫か。もう一回頼む。今日はこの辺にしとこうぜ。
いいとこだな。ああ、俺の一番好きな場所だ。サーフィンやってるとどうしても乗れねえ波ってのがあってよ。津波にも？そりゃあるぜ。何回やっても放り出されて、もう絶対乗れないんじゃないかって波がよ。そんな時ここに来る。こうして海を見て、そしたらまた力が湧いてくるんだ。明日は絶対に乗ってやるんだってな。そっか、ここがお前の鉄塔広場なんだな。鉄塔広場？あ、稲妻町にある俺の特訓所。俺も必殺技ができない時、そこ行って朝から晩まで特訓すんだ。そしたらまた力が湧いてくる。明日こそ絶対完成させてやるんだってな。どうした？どうしてるかな、ゴーエンジ。ゴーエンジ？ああ、俺たちの仲間でずっと一緒にサッカーやってたんだ。だけどすまないエンド。俺はお前たちとは戦えない。実は俺、沖縄にはゴーエンジを探しに来たんだ。炎のストライカーと呼ばれている奴がいるって話を聞いて、いても立ってもいられなくなって、俺もう一度ゴーエンジとサッカーがしたい。あいつと組んで一緒に戦いたいんだ。ゴーエンジか。会ってみてえな。俺もお前がそこまで思うそのゴーエンジとかいうやつによ。津波？行くぞ遠藤。おう。ダメだダメだ、もう一度。ほっぺんだ。腰を入れろ、腰を。おう。あの二人って案外いいコンビかも。くそ、また失敗か。もう少しでできそうなのにな。そうだ、ここ何回かは悪くないぞ。その感じでもう一度やってみろ。よーし。行くぞ遠藤。来い。ツインブースト。正義の鉄拳。究極奥義、正義の鉄拳が。やったな遠藤。なんだろうこの感じ。あれは